バルク着いたな。待てよ、待て。お座り。よし。着いたなバルク。はい。バルクちょっと待ってて。バルクさんちょっと今から設営するから待ってて。 OK？ 設営するよ今から待っててね。ちょっとはい。ハンマー忘れちゃったな。マジか。ハンマー忘れたな。そう。よし、この斧でも使うか。よいしょ。どっかペグ抜けた。よいしょ。あれよし、設営完了しました。今日も暑いですね。もうゴールデンウィークなんですけど、今日ずっと雨が降ってて、今日がちょうど雨と雨の間で晴れてる日だったんで、よしこれは行くぞって言って急いで準備してきたんですけど、今日は暑い。設営して汗かいたのも本当に1年ぶりぐらいですね。バルクダメでしょ。
疲れたバルク、疲れた。バルク食べちゃダメだよ。何？